本日はサンホワイトを使った耳リフレを行います。サンホワイトはワセリンなんですけれども、このように通常のワセリンよりもですね、不純物を極力抑えて 99% 以上カットしているようなものですので、とても綺麗な白い状態になっています。それではですので、お肌の弱い方ですとか、ベタつきが気になりやすい方にも、こちらの方が伸びがよく、さっぱりと使っていただけるようになっております。それでは実際に始めていきますね。施術前後に拭き取りを蒸しタオルで行いますけれども、今回は術がないので、食は省略しております。耳には多くのツボや反射区がありまして、耳の刺激をすることで全身の調子を整えたり、また腎臓と形が似ていることから、腎臓の働きを良くするので、膀胱炎の症状を緩和したり、全身の疲れを取ったりということが期待できるようになっております。声笑ってる。いかがですか？気持ちいいです。すごい気持ちいい。耳リフレはあまりというか、ほとんど痛みがないようにやっていきますので、リラクゼーションとしてお受けになられる方もいらっしゃいます。ストレスの対象緩和にも使っていただけます。また側頭筋、耳をこうして耳をですね、こう引っ張ることによって側頭筋が緩みますので、頭痛や眼精疲労に、お悩みの方にも耳リフレはおすすめです。また耳の周りにはリンパ節がありますので、リンパの働きを、リンパの流れを良くして、顔のくすみとか顔のむくみといったところが改善されます。
また状態やご希望に応じて耳のツボ刺激を綿棒で行っていきます。いかがですか？なんか気持ちがいいなって感じです。はい、楽しそうだね。ここは肺の反射区ですね。あー、熱くなってくる感じです。気持ちいい。この辺が膝ですね。あー、やっぱり弱いところは痛いですね。やっぱり痛くて、あったかくて、はい、今のとことか何ですかね。かね、頭ですね。痛いから頭悪いんかな。でも気持ちいいな。
耳リフレは15分1500円から20分、30分、3000円までございます。耳だけでなく、一応首の方や顎の方まで、ケアを。トリートメントいたします。耳つぼダイエットに代表されるように、ストレスや過剰な食欲を抑えたり、禁煙つぼなどもあるように、欲求を過剰な欲求を抑えて気持ちを穏やかにする作用があります。またホルモンバランスや自律神経の調子を整えて、健康面や美容面の増進効果もあります。耳つぼ十分だったよね。飲もうかな。じゃあ一通りだ。もう15分ぐらいあればいいや。じゃあ続けます。これどうですか？超気持ちいい。よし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 、これ取りますよ。みんな飲む。そうそうそう、みんなに買ってね。お気持ちいいですね。なんだそれ。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい。